りんちゃん外行ってみる。今日天気いいから。りんちゃん来た来た来た。お、いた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 。お、持ってきて、それ持ってきて。よし、どうりんちゃん、元気になったね。外で遊べるようになって。おいちゃんお、いたいたいた。いいねいいね。あ、グー。あ、グー。こう、捨て捨て。はい、グー。いくよ。よいしょー。あ、風でやばい。はい、グー。ブリちゃんどこ行く？りんちゃん。ブリちゃんどこ行った？いたいたいた。ブリちゃん、うんってしたよ。いいね、気持ちいいね、外。来た来た来た。離れると離れて。あ、来た。あ、だー。あ、来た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 。じゃあいいね。毛が逆立ってる。すんごい尻尾、ほら、タヌキみたい。タヌキじゃん。さあ来るかりんちゃん。お、
泣いてる。お、あ、来た来た来た。おお、離れると泣きますね。はい、じゃあお家行こうか。おやつ食べる、おやつ。ハウス、おやつ。おいで。早く。りんちゃんご飯。りんちゃんご飯。あ、来た来た来た。よしよし。ハウス、ハウス。ハウス入って。おお、入った入った入った。はい、グリちゃんおやつ、りんご。りんちゃんは焼き菓子の。おお。りんちゃん座って。ハムハム言ってます。